こんにちは。今回は買ってよかった冬のキャンプ道具10選をご紹介します。これまでのキャンプではなるべく軽量でコンパクトさ重視のアイテムを使っていましたが、どうしても荷物が多くなる冬は軽さよりも快適さ、そしてコスパのいいアイテムに重きを置いて選んでいます。冬のキャンプ道具以外にもおすすめの防寒ウェアも紹介しているので、ぜひ最後までご覧ください。1つ目はテントです。バンドックソロベース EX を購入しました。ナイロン製のテントやタープは結露が滴って服やシュラフが濡れてしまうことがストレスでしたが、こちらは結露しにくい TC 素材なので冬でも快適に過ごせます。スカートもついていて薪ストーブも入るので冬のキャンプにぴったりのテントです。重量は 5.2 キロと少し重たいですが、広すぎず狭すぎずソロにちょうどいい大きさで、何より武骨でかっこいいデザインが気に入っています。すでに何度か使用しましたが、結露が滴ることなく快適に使えて本当に買ってよかったです。2つ目は薪ストーブです。トゥーマウントのステンレス製のものを購入しました。窓は正面に1つ、左右には物を置ける棚がついています。重量は7キロで結構重たいです。折りたたみ式の軽量な薪ストーブにするか悩みましたが、折りたたみ式のものは素材が薄く熱で歪みやすいとのことなので、どうせ使うのは冬のシーズンだけだし、できれば何年も長く使いたいと思ってこちらの丈夫な薪ストーブに決めました。ステンレスは強度が高いため錆びにくく変形しづらいのが特徴です。分厚いステンレスなので安定感があり、熱での歪みは今のところはありません。薪ストーブを使用する際に必要な一酸化炭素チェッカーも別メーカーのものを2つ購入しました。これでおこもりキャンプも安心してできます。テント内での薪ストーブの使用は自己責任なので、一酸化炭素中毒や火事に気をつけながら使っていこうと思います。3つ目はストーブファンです。薪ストーブの上に置くだけで熱の力だけでファンが回り、温まった空気を流してくれるアイテムです。これを置くとテント内が効率よく暖かくなります。薪ストーブだけでなく灯油ストーブの上に置いても使えて、電源不要なのでおすすめのアイテムです。4つ目はポータブル電源です。オールパワーズ R600 というものを使っていて、こちらは提供でいただいたものなんですが、冬には欠かせないアイテムになっています。私は主に夜寝るときに電気毛布を使うのに使用しています。これ一つで電気毛布が朝までしっかり稼働してくれます。電気毛布の使用に加えて、スマホや充電し忘れたライトなども1泊2日のキャンプであれば十分充電できます。ソロにはこの容量で十分です。デザインがとてもシンプルで、持ち手を畳めば四角い形となり、凹凸が少ないところも気に入っています。5つ目は電気毛布です。こちらはヤマゼンの電気毛布で 130cm×80cm なので、膝掛けにちょうどいいくらいの大きさです。軽くて柔らかい素材で、寝袋の中に敷いて寝てもごわつきや違和感を感じずに朝まで暖かく眠ることができます。温度調節が可能で洗濯もできるので重宝しています。家の中でもブランケットや敷布団として使用していて、キャンプ以外でも大活躍のアイテムです。6つ目は寝袋です。こちらはワークマンのウェブ限定 3M レジストスリーピングバッグです。化繊の中綿で保温性が高い上に蒸れにくく、去年マイナス8度の環境下でも朝まで眠ることができました。内側の素材の肌触りがいいところが気に入っています。収納サイズは大きいので車移動で大きさにこだわらず、コスパのいいシュラフをお探しの方におすすめです。7つ目はムートンラグです。こちらはフェイクムートンですが、ふわふわで肌触りも良く、敷くだけで雰囲気もおしゃれになって
洗濯可能なところも気に入っています。冬は椅子や地べたに座るときに底冷えしますが、このラグを敷くだけですごく暖かくなります。8つ目はインフレータブルマットです。ワックの厚さ8センチのものを購入しました。アール値 6.0 と底冷えを感じにくく、銀マットやコットを重ねて使うと暖かく快適に眠ることができます。何より寝心地が良くて、これに変えてからキャンプの朝すっきり起きられるようになりました。今まではマミー型のエアマットを使っていましたが、寝心地の良さが段違いで本当に購入して良かったと思いました。コットにもぴったりはまるし、付属の収納袋に入れやすいところも気に入っています。ただ収納サイズは大きいので、車移動で大きさにこだわらない方におすすめです。9つ目はウィンドスクリーンです。焚き火の時は風防代わりに、薪ストーブを使う時は熱がテントに伝わらないようにカバーするのに使っています。背面はマットなブラックの塗装がされていて見た目も良く、内側は耐久性に優れた亜鉛メッキ鋼板でできていて、熱反射を生かした構造になっています。冬の焚き火はこれがあるかないかで全然暖かさが違うので、おすすめのアイテムです。10個目は湯たんぽです。柔らかいシリコンでできているので、使わないときはコンパクトになるのが気に入っています。冬キャンプでは朝から晩まで湯たんぽは手放せません。夜は必ず寝袋の中に入れて寝ていて、真冬でも朝まで暖かく過ごせます。枕代わりに使ったり、夏の暑い日や応急処置が必要な時は氷のとしても使えます。最後におすすめの防寒ウェアを3つご紹介します。まず1つ目はモンベルのジオラインアンダーウェアの中厚手のものです。素材はポリエステル 100% で、汗を素早く放出しながらも保温力に優れた素材です。こちらは実際に使ってみて本当に感動しました。登山の時にこのインナーの上に T シャツを着ていたんですけど、 T シャツは汗で濡れているのに対して、このインナーはカラッと乾いてベタつきもなく驚きました。汗をかいてもすぐに服の中で乾いてくれて、着替えができず2日連続で着用しなくてはならない場合でも匂いやベタつきが気にならないというアウトドアにぴったりの優れた商品です。キャンプの時は設営で汗をかき、設営が終わると汗冷えが気になるという方は、インナーだけでもいいものを着ていると快適さが全然違います。暖かさだけで言うと、体感ではユニクロの極暖ヒートテックと変わらないくらいです。少しお値段は張りますが、おすすめの商品です。2つ目はネイチャーハイクのダウンソックスです。700フィルパワーのホワイトグースダウンを使用していて、冷えやすい足先を暖かくしてくれます。主に地べたスタイルで靴を脱いだり履いたりする機会が多い時に使っていて、移動の時はサンダルにさっと足を通せます。収納袋に入れるとこんなにコンパクトになり、重量はたったの 40g です。3つ目は防寒ブーツです。こちらはワークマンのケベックネオという商品で、お気に入りすぎて2代目です。全体に中綿が入っていて、暖かいのはもちろん、防水なので土砂降りの雨の日でも中まで全く染みてきません。そして雪にも強く滑りにくいソールが使われているので、冬キャンプにぴったりのアイテムです。ただ火の粉が飛ぶと穴が開きやすいので要注意です。私はそれでも常に履いていますが、雨や雪の日の設営と撤収の時に履くといいかもしれません。以上、買ってよかった冬のキャンプ道具10選をご紹介しました。いかがでしたでしょうか。気になる商品があれば概要欄をチェックしてみてください。冬も暖かく快適にキャンプを楽しみましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。